お待たせいたしました。これから知事定例会見を始めさせていただきます。最初に知事の方から話題提供がございます。おはようございます。9月の13日、会見をさせていただいています。朝からですね、大変嬉しいニュースが入りました。リオ2016パラリンピック競技大会におきまして、滋賀県出身のですね、木村敬一選手が競泳男子 50m 自由形で銀メダルということでございます。私もテレビでライブウェブを見ておりまして、大変感動をいたしました。おそらく地元の栗東市はじめですね、関係者の喜びもひとしおかと存じます。木村選手につきましては、これから毎日あと4種目に出場されるということですので、さらなるご活躍、またメダルの獲得、自己ベストの更新等々お期待をしながら応援をしたいと存じます。そういったことを書いたコメントを手元に来らせていただいておりますので、また取り扱いよろしくお願いいたします。さて、今日は大きく3点の話題提供、並びに今月の一押し1点ということでございます。まずはじめは2024年滋賀県で開催いたします国体と全国障害者スポーツ大会のマスコットキャラクターについてでございます。すでにもう入場していただいておりますので、お目についているかと思いますが、この両大会の開催に向けたですね、PR や機運を盛り上げるためのマスコットキャラクターにつきましては、両大会の広報に関する方策を検討する開催準備委員会の広報県民運動専門委員会において検討を重ねてまいりました。先日ですね、9月8日に開催いたしました同専門委員会におきまして、その選定方針を決定いただいたところでございます。お配りしておる資料にございます通り、県のイメージキャラクターでもありますこのキャッピーをですね、両大会のマスコットキャラクターといたします。加えまして、キャッピーとともにですね、大会を盛り上げる関連キャラクターを新たに設けることといたしました。本日はキャッピーにも来ていただいておりますが、キャッピーと一緒に活躍するこの関連キャラクターが生まれるということで、キャッキーも大変楽しみにしているということで、そうですよね。ちょっと表現の仕方がこちらですけど、新たに設ける関連キャラクターについてはですね、キャッキーとどういった関係のキャラクターであるかというアイデアも含め、そのデザインや愛称を広く一般から募集をさせていただきます。募集内容の詳細ですとか期間等を改めて場を設けて発表させていただきます。この募集を通じまして、たくさんの方々に両大会に関心を持っていただき、キャッピーとともにですね、国体、全国障害者スポーツ大会を盛り上げ、滋賀の魅力を発信できる新しいキャラクターについて、アイデアがたくさん寄せられることを期待したいと思います。もって大会等の機運を一緒に盛り上げてまいりたいと思います。続いて2点目でございますが、関連いたしますが、この国体全国障害者スポーツ大会に向けた街頭啓発募金活動についてでございます。開催準備委員会ではですね、2024年に滋賀で開催いたします国体全国障害者スポーツ大会に向けて、平成27年の8月31日の開催準備委員会総会において決議いただきました募金主意書に基づきまして、寄付の募集を進めております。大会の周知や寄付の情勢を目指しまして、来る9月15日、あさってでございますが、街頭募金活動を実施いたします。当日朝8時から JR 大津駅前および JR 石山駅前に行きまして、滋賀県ゆかりのアスリートの皆さんのご協力も得て街頭募金のお願いをいたします。ご協力いただくアスリートの皆さんについては別紙をご覧をください。石山駅での活動にご参加いただきますのは東レアローズの選手13名でございます。東レアローズの皆さんは来月岩手県で開催される国体にも滋賀県代表選手としてご出場いただきます。全国障害者スポーツ大会のバドミントン競技で全国2位の成績を収めておられる山田慶三さんも参加いただきますし、立命館大学からは男子バスケットボール部の皆さん7名にもご参加いただきます。なお石山駅での活動に開催準備委員会会長として私も参加させていただく予定でございます。次に大津駅前につきましては、障害のある方も参加するパラトライアスロンで先般も琵琶湖岸でご活躍くださいました宇田秀樹さん、
琵琶湖成蹊スポーツ大学からはバスケットボール部男子女子合わせて6名、ウェイトリフティング部の2名の選手にもご参加いただきます。この日の夕方にはですね、大津市三代の浜のパルコ前、大津パルコ前におきまして、この日午後に行われます岩手国体の決断走行式に参加される県立伊吹高校の男子ホッケー部の皆さんにもご協力をいただいて街頭講演を実施いたします。これらの活動を通じ、2024年の国体全国障害者スポーツ大会の開催を多くの方に知っていただくとともに、寄付という行為を通じて両大会に関わり滋賀のスポーツを応援いただくきっかけにしていただければと考えておりますので、ご取材また問い合わせ等よろしくお願いをします。3点目でございます。イクボスロゴマークについてお知らせをいたします。かねてからですね、本県では職員の仕事と育児介護との両立を支援するためには上司の意識が大切であると考えまして、私をはじめ管理職員全員でイクボスとなることを宣言しております。キャッピーどうもありがとうございました。このイクボス宣言について職員の意識の浸透を図り、さらなる取り組みを進めるため、この度イクボスにかかる滋賀県版ロゴマークを作りました。それがこれでございまして、デザインについてはですね、広く職員から募集、図案の募集をいたしました。17の応募がございまして、イクボスの趣旨に最もふさわしいのはどれかと検討した上でですね、全職員にアンケートも実施いたしまして、最多投票を得たこのデザインに決定したところでございます。この可愛らしいデザインの作成者は県税事務所に勤務する女性職員ということでございます。デザインの狙いはですね、子どもから感謝のメッセージという意味を込めて子どもが書いたようなデザインにしましたということでございます。ロゴマークの具体的な活用方法といたしましてはですね、今日も私もつけておりますけれども、このような形で、まず県庁職員についてはですね、管理職職員はこのようにシールにして、名札に名前となり貼り付けてですね、イクボスとしての自覚を持って区民の職務に当たるということといたします。また県庁外に向けた発信でございますが、県庁外に向けた発信についてはこのような形で滋賀県イクボス宣言企業ということで、イクボス宣言企業登録を呼びかけておりますので、この登録事業者にイクボスマークのデータを提供いたしまして、ご活用いただく、もって企業の宣伝や人材募集等にもご活用いただくということで、取り組みを広げてまいりたいと思います。後ほどまたご質問にお答えさせていただくといたしまして、お待たせいたしました。今月の一押しということでございまして、第21弾森山市の笠原賞が出てございます。本日は関係者の皆様方にもご認定をいただいております。森山市笠原町でですね、江戸時代から作られている伝統野菜ということでございまして、もともとは隣の中町で栽培されていたものが笠原の地に定着したと言われています。笠原町から下の安川ではですね、かつてよく氾濫したということでございまして、台風シーズンまでに収穫を済ませられる生姜がよく栽培されたという歴史もあるそうです。スーパー等でよく目にするひね生姜を根付けに使い、その上にできた新生姜を小ぶりな状態で収穫したものがこの笠原生姜ということでございまして、色白で柔らかくてこのようなピンク色がですね、特徴でございまして、ピリッとした辛みとみずみずしい香り高さというものが特徴だということでございます。この生姜の季語というのは秋だそうでして、今頃がちょうど旬、取れて美味しいのはお盆までが旬ということなんだそうですけれども、季語としては秋ということでございまして、川端某社という展開のですね、葉生姜やカリリカリリと梅雨の花もあるということでございます。食べ方でございますが、収穫して 2,3 日以内に食べたり調理しないとそのみずみずしさが失われるということでございまして、地元地域ではですね、甘酢漬
漬け、また紅生姜、生姜の佃煮にしてその味覚が楽しまれているということでございますが、一年を通じて、楽しめるような加工品の開発にも力を入れていらっしゃるということでございます。ここにもいくつか並べていただいておりますが、大民地ではですね、笠原生姜の入ったジェラートですとか、また健康にもいい、また味覚もいい、さらには彩りも付け加えるという紅生姜ですね。さらにはこういった佃煮等にすると、お酒のつまみにもいいですね。でまたご飯のお供には最適と、もっと体健康にもいいということでございますので、またシロップにつけた健康食品等も販売されているということでございます。さらに生産者の皆さんはですね、今後笠原生姜の栄養成分を調査されてですね、粉末状にするなど商品化にも努めているということでありますし、飲み物としてはジンジャーエールなどは大変な効果ですよね。爽やかで体にも良い笠原生姜をぜひ。最初に管理者さん、よろしくお願いします。すいません、朝日新聞の佐藤と言います。よろしくお願いします。2点ちょっとお伺いしたいんですけれども、まず1点、改めて今日あったこの、国体のマスコットキャラクターの選定方針が決まりましたということなんですけれども、はい、そのキャッフィーの、その相方を募集するということなんですけれども、まあ、三日月さんとどんなコンセプトのキャラクターを、まあ、想定するというか、何かこう念頭にあれば教えていただきたいなっていうのがまず一つと、はい、ちょっと2番目はちょっと話が全然ちょっと変わるんですけれども、土曜日の日に関西広域連合 の、 産業環境常任委員会がだと思うんですけれども、はい、その席で豊野のダイオキシン問題に、を巡って三日月さんの方から、まあ、廃棄物処理の広域行政での、まあ、処理を、まあ、検討をすることも必要なのではないかというやり取りがあったというふうにお聞きしているんですけれども、改めてちょっとどういうやり取りの中で、そういうご発言になったのかということを一つと、そういう思いに至った問題意識も含めてですね、今後具体的にどのように関西広域連合でもってその廃棄物の広域処理というものを、まあ、担っていこうとするのかって、ちょっと今具体的に三日月さんの中でこういうのを念頭に置いているというのがあれば教えていただきたいなというのは思います。はい、まず1点目のマスコットキャラクターについて、キャッフィーの関連キャラクターに、私の考え、いかんということだと思うんですけど、現時点は白紙です、私については。ただまず基本的に私たち県民に馴染みの深いキャッフィーがこのマスコットキャラクターに選ばれてよかったなと思ってますし、このキャッフィーをより元気にして大会等を盛り上げてくれる関連キャラクターが多くの方のアイデアのもとに出てきてほしいなと思ってます。兄弟になるのか、カップルになるのか、またグループになるのか、これまでの例を見るといろんな例があるそうですけれども、ぜひ全体皆さんを盛り上げるようなそんなキャラクターになることを願ってます。またもう1点ご質問いただきました。9月10日に開催されました、私も出席いたしました関西広域連合議会産業環境常任委員会での私の発言に関するご質問でございますが、まずやり取りについてはですね、先般発生いたしました報道等も多くなされました大阪府の豊野町ですか、の一般廃棄物が産業廃棄物と、偽られて、広域的に
処理されてしまった、不正登記されてしまった、こういった事案について、議員からお問い合わせがあり、私も十分にその経緯経過を把握していたわけではありませんけれども、こうした不適切事案が起こってしまったことについて、遺憾の意を表しましたですね。議員の方からは、こういう基礎自治体の力というものをどう捉え、今後、こういう一般廃棄物については基礎自治体で処理処分することになっているし、産業廃棄物については広域的な処分のあり方もあるけれども、広域連合としてどう考えていったらいいんだろうかというような定義があったものですから、私が想起いたしましたのは、2年前の滋賀県の高島市でも、フェニックスセンターにご迷惑をかける、そういう不適切事案もございましたので、もちろん、廃棄物処理法の処理法上の自治体に、関西広域連合が当てはまっているわけではございませんが、広域自治体としてどのような役割が担えるのか、また担えないのか、担うべきなのかということについて、少し検討させてほしいということを申し上げたところでございます。もちろん国とよく協議をしながら検討していただきたいと思います。関連してですが、その今のその廃棄物処理法上は、その都道府県については、技術的助言というふうに法律になっているそうなんですけれども、国についてはその財政支援、または技術的支援かなという文言になっているそうなんですけれども、国の権限に、どちらかというと踏み込んでいくというようなお考えだということなんですかね。その現時点そのような権限を、国の有している権限を関西広域連合にという趣旨で私が申し上げたのではございません。少し、基礎自治体と、そして都道府県という自治体と、またまた関西広域連合という広域自治体、特に廃棄物が、自治体を移動して都道府県域を越えて、移動する、そして不幸にもこういった不適切事案が起こってしまうということを受けて、どう対処すべきなのかということを捉えて、ちょうど今関西広域連合の広域環境保全計画の見直し作業をしておりますので、そういったことも念頭に置きながら検討を具体的な動きが出てくると見ているプロシーンですかね。その関西広域連合の中で、そういうアクションを起こしていくという話し合いますか。アクションというよりもまずは環境広域環境保全局内でこの間の経過ですとか、さまざまな自治体が抱える課題等を把握してですね、もちろん国とも協議しながら今後の対応策、対応方向性について検討していきたいと思います。ありがとうございます。幹事社から以上です。それではそれ以外に、ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。すみません、京都新聞ですけれども、スポーツ施設の整理に関すること2点なんですけれども、すでに各会派の政策協議会でも、出ているレイクスの、レイクスが検討している、構想している浜大津で そのアリーナの整備なんですけれども、基本的にその知事が会派の協議会でおっしゃっているお答えから、発言からすると、前向きにできれば、検討していくということのように印象を受けますけれども、現時点でその、公安に近いところで、公安としてといいますか、整備された、全部じゃないですけれども、経過もあると思いますので、進めていくとしても、仮にどういう課題を乗り越えなければいけないのかということと、あとそのもう一点、そのこれも改めてになりますけれども、県立体育館を一方で整備するということになると、そこはその県としてですね、県が直接整備する県立体育館と、その民間で工業中心に進めるそのアリーナとのその違いというものを、説明していかないとなかなか理解得られないのかなと思うんですけれども、そのあたりについての知事の考えをお願いします。はい、まず1点目ですね。
協議会等でもお尋ねがあり、お答えしているんですけれども、民間のバスケットボールチームから、レイプスからですね、浜大津の大津港の隣にある経由地も活用をして、アリーナを建設したい、民間資金を活用したアリーナ建設についてご提案がございました。私どもできる協力を惜しまないということで、私は前向きに検討をするし、今必要な検討をさせていただいているところでございます。ただどういう課題があるかというご質問でございますが、当然のことながら公有地でございます。全てが県有地ということではありませんが、公有地でありますので、レイクスさんのみならず公平にですね、こういった土地の活用等について、図っていく必要があろうと思いますし、港湾用地としての整備をしたということからすれば、そういった機能との兼ね合いということも当然出てくると思います。またもう一点ご質問いただきました、県立体育館については琵琶湖文化ゾーンで整備することを表明させて、私はこの浜松で整備される、民間が整備されるアリーナと、私どもが琵琶湖文化ゾーンで整備しようとしている県立体育館には一定の役割の違いがあると思ってますので、そのあたりのことをきちんと整理して説明をするということだと思いますし、当然民間で整備されるアリーナには民間のいろんな工業等の思いがあるでしょうか。そういったものとの、ある意味での、いい意味での相乗効果を作っていければ、そういう取り組みができればというふうに思います。今、県立体育館につきましては、公安会等で、備えるべき機能でありますとか、また、使用スペックですね、そういったことについてもご議論もされて、おられますので、そういった中に、こういう同時並行で、民間で、検討されていることも、十分踏まえながら議論が行われると思いますので、それを見て、必要な判断を行っていきたいと思います。もう一点、国体に関するプールの整備なんですけれども、少し前になりますが、大津市長からの県立で の, その整備の要望に対しての、やり取りがありまして、県でも検討していくということではあったんですけれども、知事の立場としては大津市に基本的には主体的に整備をしてもらって、それを県が補助するという考えで進めたいということでしょうか。私としては、今回 の, その国体開催に伴う施設整備で、彦根西会場を整備するにあたり、現行の県立県営のプールがなくなるという状況がございます。同時に県内どこかでこの8年後の国体の水泳競技の整備をしなければならないという課題、さらには県民の皆様、市民の皆様方のこの水泳やプール内での健康増進のための競技力向上のためのさまざまな活動を行っていただくという、こういう機能の面になります。こういった今申し上げた課題や期待される機能、こういったことを満たしていくためにはどういう整備ができるのかといったような観点から今検討をさせていただいております。先般大津市さんからは国体に向けて県立スイミングセンターの整備とですね、水泳競技の大津市での開催というものを要望をされました。そしてそれはどこの場所でお考えですかと私が尋ねたところ、王子山ですというお答えで、さらに大津市だけでこの国体に対応するための改修等が困難である旨、市長から賜りましたので、大津市だけで対応することができないとすれば、県の関わり方がどのようなものがあるのかということについて、検討させていただき、また協議相談させていただきます。
ということを申し上げたことでありますので、少しそこは市町さんのご協力がどのような形で得られるのか、これは大津さん以外の市町さんがどのようにお考えなのかということもよくよく踏まえ、捉えながらですね、今後の方針を作っていきたい。その市町の協力というのは、このプールに関して他の市町の協力を何か得られるかということですか。広く国体開催するために、県という自治体主体だけでできるものではありませんので、そこにはもちろん市町、そして競技団体等の協力は欠かせません。そしてプールのみならず、いろんな施設整備にこの市町は関わります。そういったものをネットに入れながら、ことプールについては